おはようございます。レボ、あ、オンラインします。この時間鳴るのかな、一番鳴らない時間だと思うんですけど、10時45分。音はイヤホンつけてるので鳴りません。スタートということで、待機中に懸垂セクションに行きたいと思います。できてる。痛い。そうな、昨日からここ胸筋の腕との付け根、ここら辺こう伸ばすとめっちゃね、なんかモワーンってするんだよ。なんか乳酸溜まってる感じ。じゃあちょっといっぱいあるんでやっていきますか。これは？なるほど。なにこれ？こんな。簡単すぎだろこれ。足くじいた。調子乗って いきなり走ったら足くじいた。何これ。さあということで遊びは終わりだ。いや一回もできてないのまだ。いま怖っ。何があれ。立ち入り禁止のあの事故現場にあるやつはここにあるの。そう、全然鳴らないんでちょっと聞いてもらいます。あのこれ光マンバッチ、はい、光マンに会ってバッチくださいって言えばあげますので早くもらってください。まだねめちゃくちゃあるんで。あとこのキーホルダータイプもありますから。であと先着で光マンマスク、これも差し上げます。欲しい方言っていただければバッチと一緒にあげます。なんか刺繍されてるんですよ確か。ほらナンバー入りでこれね、光マン2って書いてあるでしょ。でめっちゃなんか遠くから来たよみたいな言う人、1時間ちょっとしか江南町周辺にいないんでほとんど多分会えないと思うんですけど、そういう時はまあツイッターかなんかで、僕のいつもスタートラインにしてる赤い神社があるじゃないですか、そこに来ていただければ、まあ、そこすぐ近くなんでスッて行ってこう渡しに行くんでもらってください。ウーバー俺よく頼むから置き配のところにご自由にお持ち帰りくださいって言って置いとこうかなと思ってるんですけど、そのパターンもいいかなと思って。ならない。15分無音ですね。でもツイッターで2時間無音っていう人いたから、まあその人に比べればまだ15分なんでね。でも今日はもうやらなくていいんじゃん。気持ちいいからね。すごい気持ちいい。なんかすごい気持ちいいです。鳴ってる鳴ってる鳴ってる。マックじゃねえだろ絶対これ。うわマックじゃない。まあでも行ってみるか。これワンチャン。これあそこだよ、この前言ってたほらデリズですよ。これデリズ、デリズ化してる居酒屋で何個もなんとか専門店とか言ってやってる店ですよ。これは韓国風なんとかチキンでしょ。でこの他にも唐揚げ専門店とかあとが2つくらいやってんじゃん。あんま良くないよね。俺あんま好きじゃないんだよこれ。そういうなんかお客さんを入れないっていうか、その看板を掲げないでやってる店、なんで嫌かっていうと騙してるんですよねお客さんを。あたかもこうお客さんを入れてこう普通にやってる店ですよ感を出してやってるし、あとあのトップ画像もめちゃくちゃなんかうまそうな課題広告、なんかミシュラン5つ星シェフがみたいなとかやってたりするんですよ。でそういう店に限ってめっちゃまずい。てかめっちゃまずいなと思ってお店の位置調べるとあれねえじゃんみたいな。そうだから嫌なんですよね。そううまきりゃいいんだけど別に。でもうまいことほとんどないっていう。行きますと言ってみます。まあこの店は頼んだことねえからうまさわかんないけどね。こんなやってた、想像以上にやばかったな。何店舗やってんのこれ。5、6、7、14店舗。やばい。どうもウバです。
多分もう来ないわ。でもウーバーでエースを全く無視してずっと作り続けるっていうね。あと3分で何も言ってこなかったらキャンセルですね。まあ多分人いっぱいいるから全然お客さん的には遅れとかないんで。じゃあね、コミュニケーション取れないお店は無理です。待ち時間長すぎ、キャンセル。唐揚げ的なやつ全く作ってなかった。刺身ずっとさばいてたからね。どんだけ抱えてんだよ、14店舗やばいやろ。やめちまえ。これいいかな。あ、鳴ってるね。あぶねえ、全耳聞こえねえよ。イヤホンから全く音しねえんだけど。マック鳴ってます。あざます。あんなとこ行かなくてよ。てかここの坂がどんどん登りやすくなってる。初日なんてここだ登るだけで息切れてなるな。はい、見てちゃんと。はい、いろいろありすぎた。配達スタート。逆か、向こうね。 OK。 ホルダーついてませんでした。またで聞いたら、もううちは一切ホルダーつけないんですよって言われて、あ、それ全員共通でですかみたいな。はい、そうですって言われて、下二重なんでうちはつけないですって言われて、いや、夏とかもうつけないんですかって言ったら、はい、そうですって言ったんで、じゃあつけた方がいいですよ、夏は結露して紙袋下からボーンって落ちちゃうのでつけた方がいいですよって。で無理やりつけさせましたけど、でもまあ一応冬は大丈夫だと思いますよみたいな、軽く最後に付け加えましたけど、つけろ。そんなことより、そんなことよりじゃねえけど、自前リュック配達に行ったぞ。 GoPro 店内に持って行ってなかったから、やべ、これ取れねえと思って盗撮しました。次やったら、っていうか次はもう GoPro 持参で、っていうかもう張り込みます。これ終わったら時間いっぱいまでオーナーマック張り込んで、ちょっとそいつにインタビューしようと思います。それで運ぶんすかみたいな、めっちゃ大きい声で言ってやろうと思ったけど、 GoPro 持ってたらやるっていうのもおかしいけど。40キロじゃないね、あれね、確実に。しかもなんかクラクション鳴らしてきたぞ。一番飛ばしちゃダメな車両が一番飛ばしてるけど。はい、戻ってきました。じゃあちょっと時間いっぱいまで張り込みますね。あ、ウーバーでも意外といるんだよな。さっき3人ぐらい見たから、どっかで張り込んでると思うから、あのリュック配達員ね、どこだあいつの待機場所は。地蔵2人いるわ。地蔵の中にあいついないと思うわ。絶対地蔵してる側からしたら、あんな不正配達員に取られるのめっちゃ腹立つから、あの中に入れてないはず。だからちょっとね、遠くに、あ、鳴ってたね今。うわ、取り損ねた今。いや、落としないって何なのマジで。注文依頼しといて声発散相手何。めちゃくちゃその人呼びたいのに。これと一緒だから、スマホから目を離さないように片耳だけイヤホンでわざわざやってんのに、その音すらなくしてくれて、もう事故をさせに誘発しに行ってるアプリだよねこれね。やばいだろ、ずっとじゃあスマホの画面見とかなくちゃいけない。またツイッターやってたらわかるわ。ツイッターだからずーっとやってなくちゃいけない。どこ、あ、マークじゃない、拒否。さっきのデリーズ拒否、絶対行かない。もうあんなとこ絶対行かない。こうやってどんどん配達員が拒否していく流れになりますからね。だからもう全部自分たちのせいなんですよ結局。配達員全然決まんねえとかやってるけど、ちゃんとした接客してれば配達員行きたがるから、少しぐらい待ったとしてもちゃんとしたコミュニケーションできてれば普通に行きますからね。でも絶対あそこはもう行く。さあ、ここに待機します。残り3分。来なそうだな、違うとこ鳴ったかな。意外とね、鳴ってるんだよ。だって戻ってきた瞬間さっき取り損ねたけど鳴ってたし、ああだからあれか、結局さっきのところも鳴ったから、配達員からしたらいいのかなこれね。いや違うな、でもそれはその今だけの稼ぎにはなるけど、結局そういう店、適当にやってる店が増えるとどんどん客離れにつながるから、結局は稼げなくなると。だからあんま良くないね。うまきりゃいいんだけど。あと2分。めっちゃ配達員いるわ。10人ぐらいいるでしょ今配達中の。周辺の配達員も含めれば。さすが方南マック、地蔵発祥の地。12時までやってもいいけどね、切りよく。
なりました、なりました、なりました。あ、マック。じゃこれラストですね。配達スタートします。あ、また、あれ？ほぼ同じ。OK。またフォルダーなしでしたね。まあ、つけてもらいましたけども。まあ、でも今回の人は、厨房の人じゃなくて、商品をお客さんにこう渡す係の人だから、めちゃくちゃ当たり良かったんで、普通にいい感じで聞いてもらいましたけど、あ、そうですよねみたいな、暑い日とかはやってほしいんですよみたいな言ったら、あ、やっぱ結露しちゃいますよねみたいな。で、ツイッターとかでまたなんかウーバー叩かれたりとかしちゃうんで、評判とかも落ちちゃいますしみたいな、いろいろ言ってなんとかつけてもらいましたね。でも、ついもつけるの前提でやってほしいんだよ、こっちは。だってこれもともとつけてたからね。ただ面倒くさいっていう理由でその作業してないだけだから、それはさすがにもうこっちはシンプルにお客さんのこと以外考えてないから。で、お客さんのことイコールお店の評判信頼にもつながるから、そんな普通にやってほしいよね。ていうか、まあ別にやってくれないとかじゃないから別にいいけど、毎回言うのがめんどくせえ。はい、というわけでオフライン、まあ、3件いけたな。ちゃんと鳴ってれば、聞こえてれば。はい、そして配達終わりの自宅前のこの激坂、これが逆にいいんですよね。いいね、これも日に日に楽になっていく。なんか届いてますね。東京トロフィー株式会社から届いてます、何か。はい、これすごくない、これ。マック爆なり光マン法南勘ぐい地蔵尊、仏教的な書き方で書かれてますけど、これ地蔵強化お守りです。はい、これね、少し前に DM が来まして、これ作りませんかみたいな。いりますか？なんか欲しいよっていう声が多かったら、これちょっと、光マンバッジとともに作っていきたいと思います。で、配っていきたいと思います。はい。筋トレ。さあ、始めていく。腹筋クラブ。うわ、来てる。やばくない、これ。戻ってきたぞ、あの15キロ痩せてる時のあの感覚。最近見始めた人はね、めっちゃ太ってるなーっていう印象しかないと思いますけど、あの僕の人生ずーっと痩せ型で来てましたから、その頃の感覚蘇ってきました。やばい、2セットで終わらせた背筋。さあ、問題の腕立ていきます。やばい、腕立てはまだ来るね。やっぱこれ筋肉痛だったのか、思わんとするんで、これ伸ばすと。こう、いや、もうなんか食うぞ。何食う？もうあのね、そう、もやしがもう3日前ぐらいのやつなんで、これを使って、こういう焼きそばのカップ麺系にもやしぶち込むっていう手もあるんで。できた！こちら！うわー！もう、うまそうです。急遽卵焼きを追加しました。いや、めっちゃうまそう。さあ、いただきます。うわー。いただきまーす。うん。うん。めちゃくちゃカップ麺。うん。ただのカップ麺です。もやし入りのただのカップ麺。それ以上でもそれ以下でもない。ただ普通にもやし炒めが入っただけと。そんな味ですね。うわ、マヨネーズ入れてー、これ。めっちゃここにマヨネーズ入れたいんだけど。300円。カレー作っていく。トマト缶、あとこいつね、玉ねぎを1個。オリーブオイルと、
はい、これね全部切りたいんだけどもう、ね、転がってっちゃうからこれさあこっからこれね結構いい肉の部分が多いやつを選びました。半分に切って結構分厚めに切ってます。軽く味付け、これはもうめっちゃ適当です。クミン、ガラムマサラ、コリアンダー、まあ、大体半分かな。はい、こんなもんかな。意外と水入れちゃいます。本だし、塩で、これ辛いやつ、蜂蜜。このタイミングいつも分かんない。とりあえず適当にこれも、あとで多分また入れる。コーヒー、これをまあ半分ぐらいかな。でこれでまあ中火でご飯炊けるまでやります。はい、できた。こちら、うわー、なかなか、まあまあ油がもっとね浮いてくればうまいと思うんですけど、今回ちょっと失敗かな。食べる前にいただきます。まあ、でもこの豚バラは嘘つかないんで、豚バラと一緒にいただきます。うまっ。790円。ただ俺の 100% の力を出せば1120円ぐらいのレベルのカレー作れるんですけど、今回ちょっといろんなとこ失敗した感じですね。まあいつも作り方適当なんでどこが失敗なのかわかんないですけど、うん、ただうまいです。普通にうまい。うん、この泡のきめ細かやさ見てください。これノンアルコールビールです。うん、あーうまい。いいね、鼻から抜ける。よし、これね最強なんです。これ何が最強かっていうと、これビールの最強国ベルギーで、作ってましてドイツです。ドイツで作っていまして、その製法、これねビールを作るのと同じ製法で作られて、最後にアルコールだけ抜くっていう、もうほぼビールっていうやつ。これ俺最初飲んだ時、え、いいのって思いましたね。本当にこれいいの、これでこれいいのって。で、これ12キロカロリーです。めっちゃうまいの、これが。はぁ、あ。あー、いいね、麦。終わり。